で、さっきのもらったコーヒーのカップを一回ちょっとここに捨ててもらって、出しカップですか。
あ、そうですね。まあ、それぐらい乗ってもらってもいいですあ、もう13分過ぎちゃいま個人的には16分ぐらいから僕はめちゃめちゃ進めていかれるんで、全全然行ってもらってもいい大丈夫ですか？最初は半分ぐらい作って、プロファイルここに集中していきましょう。スコアはつけないです、最初は。あ、つけなくて。はい。プロファイルだけ書いて、プロファイルだけなんで、これはすでに持った状態で、はい最後としてはこう、こんな感じで、書き出しカップ持って、この挟んで、こう、つくのをこうやって、これも、半分ぐらい。これ一番。はい。巻き出し。じゃあ、書き出した後もすごい香りがするので、つけてみる。あんまりしない、ムシムシしないで、早めに吐き出す。これめっちゃ続いてますね。まあ、いいです。アプリは。一番アプリごとにかかないでください。
全然いいですよ。で、実は修正していく。最初はすごい深くつかないで、細かいところで、まあ、とりあえず、ここだけです。これでいいですか？この黒があります。あ、この黒が書いていいですか？あ、はい。行きたいですね。あ、了解。そっちは、青いです。了解。今はここから切る。こうするんじゃなくて、今は